さあ入って。おう。楽にしていいのよ。座ったら。綺麗にしてるじゃないか。そう。何見てるの。ああ、その写真、昔の恋人よ。そんなもの置いとくなんて悪い趣味ね。ヒゲにサングラスか。パーカッションやってる人だったの。そんなこといいから、あなたのことを話して。いや。ユキオって名前、嘘でしょ。いや、ちょっと風邪ひいたみたいだな。その声は、イカスマ。3年前の嵐の夜、妹。だったらどうした。今じゃガールフリークって呼ばれてるぜ。甘いわね、ガールフリーク。私は男狂いのマンフリック。私の魅力に太刀打ちできて、美しくて賢くてセクシーな私の魅力にひざまずくのよ。それだけかい、マンフリック。男も女もそれだけじゃないってことを教えてやるぜ。妹の分も本領しかない。Hehehehe